どうも、空と外のボンです。ご視聴ありがとうございます。ちょっと汚れててすいません。現在ちょっと山に野営に来てまして、昨日ですね購入したものがあるので、そちらもう YouTube 上がってると思うんですけど紹介したいと思います。はい、こちらビーパルチャムスコラボ今月号の付録ですね。皮膚希望とこの櫛のセットです。もう皆さん買われましたか？これかっこいいっすよね。すごい気になってたアイテムだったので、これ実際に焚き火で使ってみて、どんな感じなのか見ていきたいと思います。どうぞ最後までお付き合いください。というわけで早速焚き火をしていきたいと思います。ここは直火 OK の場所なんですけれども、今回は焚き火台ちっちゃいの持ってきました。キャンドゥの鉄板ホルダーにルービーバード焚き火台入れてきました。チャムスなんでこれでやっていきたいと思います。このルービーバード焚き火台ほんまいいっすよね。コンパクトやし軽いし、ちょくちょく使ってます。でこれ100均のセリアの何でしたっけ、あれなんか焚き火台みたいなやつ切り取って作ったロストルをお得で支えます。じゃあまず実際に焚き火やってみて、この皮膚希望で火起こししたいと思います。サイズがちっちゃいんでほんと小割りの薪ぐらいしか入らないですけど、こうやって薪受けがあると便利ですよね。次の葉っぱ入れます。この焚き火台がボックス型で燃焼効率いいんで、ちょっと果たして定番があるのかっていう。すごい長くなります。めちゃめちゃ長いですね。ちょっと拭いてみます。吹き心地は普通ですね。皮膚希望ですって感じで。でも距離が長いからしんどいかなとか行き届きにくいかなとか思ったんですけど、全然そういうことはなくて素直に出ていくっていうか、特にそれで圧迫される邪魔になるようなこともなくて、スーッと息が長く細く届くっていう感じでしたね。一回吹いてみます。思ったより使いやすい。結構吹き口先っちょネジ切ってあるんですけど細いんですよね。なんで詰まった感じになるかなと思ったんですけど、結構スムーズに息を届けてくれて、でここ木なんでちょっと接着剤みたいに処理甘いところあるけど、口当たりすごい優しいっていうか、結構いいっすね。使いやすいかも。ダイソーの長いやつでも十分っていう方もおると思うんですけど、口の部分が木で優しいというか、あとはもう本当雰囲気ですよね。かっこいいデザインというか、それがすごい魅力的な感じ。かっこいい。焚き火からちょっと離れた距離から火吹くことになるんで、熱くない
冬はねそばでやりたいと思うんですけど、でも火吹き棒吹いてる時って火の粉飛んだりとかもするんで、ある程度距離が欲しい時にこんだけ長いと火から少し離れた場所で火の管理ができる。チェアに座って火の粉の穴開きとかの心配もしないで、ちょっと距離取った状態で焚き火が楽しめるっていうのはすごいいい長さです。ちょっと気になる人はこうやって少し短くして使ったりしたら、好みの距離感で焚き火が楽しめると思います。じゃあ続きまして、このオプションの串の部分、これをつけて使っていきたいと思います。ほんのちょっとだけ尖ってるって感じですね。すごく鋭利ではないので怪我はしにくいと思います。食材刺す時ちょっと硬いかもしれない。これをこの先端にくるくるっと巻いてつけるとバーベキューフォークになるけど火が吹けない。これやってる間は火吹き棒として使えないんで、それだけ気をつけてください。これをギリギリや長さ。いけた。こんな感じですね。それで伸ばしてこれでもずっと持ってないといけないんでちょっとだるいしんどいっすね。マシュマロとか焼くのすごいいいんじゃないでしょうか。びっくりした。油が外れた。これも長さあるから距離取って焼けるから熱くなくていいっすよね。もういいかな。いただきます。うまい。使えますね。はい、というわけで今回はリーパルチャムスコラボファイヤーブラスター実際に使ってみたでした。一晩焚き火で使ってみて結構使いやすかったですね。使いたい長さにその時その時調整して使えばいいんで、長すぎるのが、気になるってこともないし、本当に離れた位置から焚き火が管理できるので、暑いなって思う時は離れても火は絶やさずに管理できる。そういう点ではすごいこの長さもなかなか使いやすかったです。使ってて吹きにくいなとか火うまいこと起きひんなとかそういうこともなかったんで、朝4時まで焚き火ずーっとして燃えし尽くすまで焚き火をもうこの距離からやってて、一晩いい感じに使いました。こんな感じで、キャンプギア、自分が使いたいと思うキャンプギアの紹介やキャンプの様子など動画に上げていきますので、よかったらチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。バイバーイ。I can hear you say, let the sun shine.